皆さんこんにちは。さあ今回はですね、もう見えていますけどもね、うちのチャンネルでも久しぶりですね、ジンバルの紹介です。本日紹介するのはこちら、ゼウンのクレーン M3 です。こちらの商品ですが、チェングル様より提供していただきました。ありがとうございます。はい、ということでね、やってきましたクレーン M3 ですね。うちのチャンネルではね、たびたび紹介しているこちらゼウンのジンバルなんですが、それの最新モデルとなっています。これの1個前のですねクレーン M2 もうちのチャンネルで紹介したんですが、その時よりかもねかなり、パワーアップしているということでね、すごく僕もね発表から楽しみにしていたジンバルです。それじゃあねカメラ切り替えて詳しく見ていきましょうか。さあそれではパッケージをね開封していきましょうか。箱から出すとこんな感じの、いつものね、ちょっと発泡スチロール的なこのケースに入っています。それと一緒に入っていたのはこういった封筒ですね。で封筒の方なんですが、まあ、簡単な、ね、取扱説明書ですが、こういったサービスカードで、この説明書に関してなんですが、多言語表記されていまして、もちろん日本語でも、ね、しっかりと書いていまして、図解入りで、ね、バランスの取り方とかも全部書いてあるんで、これは、ね、結構親切ですね。初めてこういったジンバル買う方にも、分かりやすいんではないでしょうか。でこのアプリの、このインストールとかも書いてあるので、この辺は、ね、一度目を通しておくのもいいかもしれません。はい、それじゃあね開けていきましょうか。はい、これがクレーン M3 ですね。今回このねボディの色がね白っていうのがまたちょっとかっこいいですよね。白と赤のなんかこのねツートンがなんか量産型のサイコガンダムみたいな色になってますけども、はい、すごくねしっかりしてますね。全体的にプラスチックではあるんですが安っぽさはないですね。で主要なこういった部分は全部金属で作ってあるので剛性も高そうです。最近は白いボディのカメラとかもね増えているので、まあ、こういったのに合わせても良さそうですよね。でミニ三脚なんですが、これはクレーン M2 の頃から特にね変更はありません。うん、まあまあ使いやすいね、三脚です。でこれがプレートと、カメラを固定するためのネジですね。このプレートなんですが、形状が前のクレーン M2 からかなり変わってますね。前回の M2 はこのプレートとネジによってチルトの、カメラの前後調整したんですが、今回は横につけるタイプなんで、まあ、チルトはおそらくこのジンバル側で調整するんだと思います。すごくね多分これはね三軸の調整前よりかもね格段にやりやすくなってると思います。前の動画でね僕が散々言ったこの、ジンバルのね調整難しいよってことがだいぶ解消されたかと思います。で最後こちら、なんか箱が入ってますね。中身はこのようになっていまして、様々なケーブルが入っています。タイプ C とマイクロUSB のケーブルで、タイプ C とタイプ C のこの L 型のケーブル、そしてタイプ C とこのマイクロなんですが、マイクロ側が L 型になった、両方 L 型のケーブル、そして充電用のタイプ A とタイプ C の、ケーブルですね。そしてこれがおそらくジンバル側につけるねライトのカラーフィルターですね。そう、このジンバル、ビデオライトがなんとここに内蔵されていまして、まあ、ここにねこういったフィルターをつけることによって様々な、まあ、色をね作り出すことができるとのことです。ついにねジンバルにもライトが搭載されたんですね。という感じで中に入っているものは非常にシンプルですね。ではですね実際カメラを、乗せてバランス調整やってみましょうか。さあそれでは実際ねジンバルにカメラ乗せていきます。今回使うカメラなんですが、アルファ6000とタムロンの 11-20mm F2.8 のレンズを、ね、使っていきます。このレンズねすごく人気で 11mm 側にすると非常に広角なので、ビデオブログとかね撮影する方ね結構使ってる方おられます。そしてですね結構これね本体が太くてある程度長さもねあるので、小型のジンバルではね乗らないことが多かったんですが、今回ねこの M3 では乗るかどうかちょっと楽しみです。それではね実際ちょっとこのジンバルねやっていきましょうか。でまずですねこちら本体の底面の方にこのね三脚つけていくんですが、この底面になんかね端子があるんですよね。でこの端子なんですが、この M3 一番ね上のグレードになると、ここにねマイクのアダプターをつけるようなキットがあるらしくて、まあ、それをつけることによってここにマイクをつけて、そのジンバルからカメラの方にね、この音を伝達して、その録画してある映像にねその外部マイクを使うっていう、なんかそういったものがあるらしいんですが、僕の今回ねこの紹介するキットにはないので、まあ、素直にね三脚つけていきます。これでねジンバルを安定してバランス調整していきます。でバランス調整のやり方なんですが、まずはですね三軸のロック、まずねこちらパン軸、ここにロックがあるんですが、これを解除してあげてください。で次にこちらロール軸ですね、ここにもロックがあるので、これをグッと押して解除してあげてください。で最後にここですねチルト、
ここ分かりづらいんですけども、この部分にロックがあるので、これを横にスライドして、はい、ロックを解除して全部ねフリーになって一度動くかどうかね、チェックしてあげてください。うん、問題はなさそうですね。では次に、カメラにねプレートつけていくんですが、付属のプレート、こちらになります。このプレートカメラにつけていくんですが、こんな感じでね、バッテリーボックス側ですね、はい、この部こんな感じで固定していきます。まず最初はですね、まあ、どこでもいいのであんまり端っこならない、ちょっとね、こんな風にちょっと遊びを残した状態でこうロックしてあげてください。これねロックが緩いと調整している間にカメラでずるってずれてしまうので、しっかりとねネジ止めしてあげてください。これでね準備完了です。それではこのカメラクイックリリースプレートを、つけていくんですが、この付け方がねちょっと独特でして、ちょっとこれね見づらいかもしれないんですけども、このカメラを搭載するこの土台なんですが、この横にこの風に2つ突起があるんですよね。赤い突起と黒い突起があるんですが、黒い突起をこの風にグッとずらすと、ここでロックが解除されます。ロックが解除されたら、先ほど、つけたカメラとプレートをグッと押し込むんですが、これを見てください。プレートを差し込もうと思ってもカメラの方が干渉しちゃってますよね。これはプレートがもうちょっとねこの端っこの方に行かなければダメなので、そういった時はこう指で、もう一度ねネジを締めて、こんな風に調整してあげてください。で再度グーッとこのね、プレートを差し込んでいって、カチッって今ロックが、かかりま、かかったの分かります？これで、カメラのね、装着は完了です。これちょっとややこしいですね。もう一回やってみましょうか。外すときなんですが、さっきと同じこの横のサイドをグッと引っ張って、赤いボタンを押せばパチンと、カメラが外れます。でつけるときなんですが、このままでは、はい、つかないので、横のスライドをもう一度引っ張ってロックを解除してあげてください。そうして再度、こんな風に滑り込ませるとカチンとロックがして、はい、これで装着が完了です。これね初めてやる方はちょっとね難しいので、何回かね動画見ながらちょっとやってみてくださいね。外すときもこの横の、サイドロックをグッと引っ張って赤いボタンを押せばパチンと外れます。でつけるときも、横のロックを解除してから、このねプレートを差し込んであげてください。でカチッとなるまでね、はい、押し込めばロックは完了です。さあここからね三軸の調整していくんですが、まあ、見ていただくと分かるとね全くバランスが取れてない状態です。で、まあ、さっきね解説したこの三軸のロック、これを一度もう一回ねかけ直してあげてください。そうすることで、バランス調整が一軸ずつねやりやすくなります。はい、この状態ですね。それではね調整していきましょう。で調整する前なんですが、こちら見てください。カメラのレンズのねこのキャップとかは必ずね外してあげてください。もしこのねキャップをついた状態で調節してしまうと、キャップを外した後でまたバランスがね崩れてしまいます。でもう一つなんですが、こういったズームレンズですね、こんな風にね、振動式になっているやつですね、伸びるやつなんですが、これは自分が使う画角に合わせて、調節してあげてください。例えば11ミリ側で使たくさん使うよって方でしたら、まあ、11ミリ側で調整して、で20ミリ側でたくさん使うよって方でしたら20ミリ側でね調節してあげてください。ただ長さに関してなんですが、この程度であればこのね、クレーン M3 のパワーである程度ね押し切ることが、ね、できます。なので推奨はされませんが、パワーのあるジンバルであれば11ミリ側で調節して、撮影中にこんな風に20ミリにしてもおそらくはね、問題はないかと思われます。でこれねちょっと裏技なんですが、もしたくさんこのズームをね対応する方でしたら、11と20の真ん中15くらいで調節しておけば、どっちに行ってもそのバランスのね崩れる、数値は少ないので、まあ、こういったねこれも推奨はされませんけども、真ん中で調節するっていうのも一つありだと思います。まあ、これに関してはねちょっとジンバルを使って挙動とか見ながらね皆さんね、様々やってみてください。今回は11ミリ側で調節していきます。まずはですねこのロール軸からね調節していきましょうか。ロール軸のロックをガチッと解除しますと、はい、こんな風にね、バタンって倒れてしまうので、ジンバルが水平になるようにここのロックですね、このロール軸のロックを解除して、ここをねグーッと引っ張って、はい、水平になるようにね調節してあげてください。結構たくさんこう動かして、こんなもんでいいかな、もうちょっとかな、
はい、こんな感じで、うん、大体できたかなと思ったら、はい、ロックをかけてあげてください。こうして、はい、カメラが、ね、水平になっていれば、おそらく、ね、一軸の調整は完了です。でロールの調整が完了したら再度ロックをかけまして、今度は、ね、こちら前ですね、前後のチルト軸を、ね、調節していきます。ここのロックを解除してあげてください。そうすると、まあ、当然カメラはとんでもない風にバタンって倒れてしまうので、前後を、ね、調節してあげます。まずはですね、カメラを上の方に向けてもここに下にバタンって倒れてくるので、後ろ側に、ね、引っ張ってあげる必要があります。後ろ側に引っ張るにはこちらですね、はい、この上のレバーをグッと押し上げて、カメラを、はい、こんな風にグーッとずらしてあげてください。そうすると今度はカメラが正面にある程度引っ張ると向いてくれます。こうしたら今度ロックをグッとかけて、で次はカメラを上の方に向けてあげます。上の方に向けてあげて手を離すと下の方にブランっていくので、今度はね、ここですね、はい、ちょっとこれ分かりづらいかもしれないんですけども、ここの、ノブですね、これを解除してあげて、この上下に、よいしょっと、こんな感じにカメラの高さを調節して、レンズがね真上に向くように調節してあげてください。ちょっとこれね動きが渋いので、この左手の方でカメラを持って、ちょっとここでねこう左にカメラをうっと持ち上げながら、このね、プレートを動かすと比較的滑らかに動いてくれます。ちょっとこれね動きが渋い時があるので、はい、そこだけで注意してあげてください。あんまり今度下げすぎるとこんな風に後ろにバタンで倒れてしまうので、ちょうどレンズが真上に向くようにね調節してあげてください。そうですね、全体的にこのジンバル、他のね小型ジンバルに比べてね三軸の調整はやりやすいと思います。今までうちのチャンネルでね紹介した小型ジンバルって本当にねこの三軸の調整がもう極端にシビアなものが多かったので、その中で比較的やりやすいです。はい、カメラが真上を向きました。で真上を向いたらここのねノブをこう回してでロックするんですが、ロックする際も少しカメラをこんな風にちょっとクッとね持ちながら、プレートをね、こうたわまない状態にしてからぐーっとネジ止めすると綺麗にね、ネジ止めていきます。で手を離すと、はい、また今度カメラがこうねこういうふうにバタンって倒れてしまったので、再度ね、はい、後ろにねさっきと同じく下げてあげます。でこれを繰り返すことによって、はい、まあだいたいねこんなものですかね。もうちょっと後ろに下げますか。はい、これでどうでしょうかね。うん、まあ大体こんなもんでね、はい、いいです。あまりもカチッとねできなくても、ある程度ピタッと止まるんであれば問題はありません。で、さっきのね同じこのロール軸のロックをもう一回解除してあげてください。そうすると今度こっち側に今傾いてしまったので、はい、逆側の方に、もうちょっとカメラをね寄せて、また水平に撮れるようにしてあげます。その場合はねこのチルトはねロックしなくても構いません。はい、でもう一度ロックをして、これで、はい、チルト上下とあとロールですね、これの、ね、調整が、完了しました。で最後、ロール軸ですね。ロール軸なんですが、ここにロックがあるのでこれを解除してあげてください。でカメラをこんな風に、ちょっとこれ、ね、分かりづらいですけども、持って手を離すと、上の方にぐるーんと回ってしまって、こっちの上の方に上がってしまいましたよね。その場合は、ここの、ロックを解除して、後ろ側にカメラをね倒してあげてください。ぐーっと引っ張って、まあ、大体のところで合わせたらこのロックして、再度カメラを水平に持ってください。まだ上に倒れますね。で、このパン軸をよいしょもっと下げてあげます。はい、でこれを繰り返して、水平になるようにね調節してあげてください。これも何回も何回もやらなければならないので。あ、でね今今度手離したら、ちょうどいい感じになりましたね。まあ、この、ロール軸の動きとかはいいので、この水平なところだけ見てください。はい、カメラが水平になったので、まあ、これでねあのパン軸の調整は完了です。逆に行き過ぎるとこんな風にね、カメラがぐるんと回ってしまうので、その場合はさっきとの逆でこの前の方にパン軸を動かして、調節してあげてください。三軸の調整が終わったので電源を入れていきます。電源は本体側面にあるパワーボタン、これを長押ししてください。長押しするとこのクレーンのところに M3 ってこう光るところがちょっとかっこいいですよね。はい、本体の起動が完了しました。で起動しましたらこの4つ項目があるんですが、ここにねバランスってあるので、これをピッてタップしてあげてください。でタップした状態でこんな風に置くと、このようにチルトの前後と上下、ロール軸とパン軸、3軸のね今の状態を知ることができます。現在ですねチルトこのバックの方にゲージがちょっとね行ってしまっているので、その場合は少しねバランスを再調整してあげる必要があります。で再調整をする際なんですが、電源を切ってもいいんですが、
ですが、この M ボタン、これを長押しするとトップ画面にこのように、ね、月のマークが出てスリープモードになります。この状態であれば、モーターに、ね、電源が入っていないので再度、ね、調節してあげてください。チルト軸の前後の調整は先ほど解説したように、ここの、ね、レバーを前に倒して、ここでグッと前に押し出して、カメラの、ね、水平をうまい具合に撮ってください。で、撮り終えたら再度ロックして、もう一度、ね、こう電源を入れま、M ボタンを長押しして電源を入れまして、このバランスをね見てください。はい、ちょっとこれね分かりづらいんですが、うん、全部の軸がねしっかりバランスが取れました。これでバランス調整は完了です。しかしこのままだと、乗せる機材によってはモーターのパワーが足りずに、あまりね手ブレを軽減してくれないことがあります。そういった場合にはこちらセッティングで、オートキャリブレーションってありますので、これをタップしてください。で、オートキャリブレーションをここでスタートするんですが、スタートする際は必ず、水平な地面に置いて周りに何もないことを確認した後に、スタートキャリブレーションをしてください。そうすると、ジンバルが自動的にねこの、乗せてる機材に合わせて最適な、モーターパワーをね、こう出してくれますので、しばらく待ってください。はい、完了しましたらここ、サクセスって出るので、これをピッてタップすると、これでモーターのパワーの調整は、完璧です。ちょっと手でね動かしてみましょうか。かなりしっかりねパワーが出ているので、これであればねもう外に持ち出して撮影することは、はい、できます。若干前後してしまったんですが、このジンバルは、こんな感じでタッチパネルで操作します。一番左上にモードってあるので、これをタップすると、はい、パンフォローロックフォローを POV、ボルテックスやポートレート、さまざまなねこのジンバルのモードをここで設定できます。で、さっき調整したこのバランスの調整画面ですね、まあ、これを見ながらねバランスを調整してください。で、左下これインフォメーションがあるんですが、これをタップすると、言語ですとか現在のジンバルのファームウェアのバージョンですとか、この、パラメータのリセット、こういったものを全部ここで行います。で、一番下こうセッティングってあるんですが、まあ、一番上はさっき解説したオートキャリブレーションで、1個下がこのパラメーターセッティングっていうのがありまして、ジンバルのモーターのパワーですとか、ジンバルが滑らかに動くね、このスムースネスですとかフォロースピード、こういったものをね、ここで調節できます。まあ、これに関してはちょっとおいおい解説していきますね。他にもコントロールホイールの調整がありまして、まあ、この、ね、ロールコントロールっていうやつをオンにすると、このね、グリップの下についてるこの、コントロールホイール、これをくるくるっと回すことによって、このロール軸のね調節ができるんですが、あんまりこれ僕使わないので、基本的にこれはね、はい、オフの状態でやっていきます。で、一番下これファインチューニングってあって、これロールと、ね、チルトの、微調整ができますが、これいわゆるオフセットって言われるもので、これねちょっと専門的な話になってしまうんですが、ジンバルってね、こういう非常に寒冷地ですとか温度差の激しいところに置いておくと、こんな風にねずっと本体が斜めで固定されちゃうことがあるんですよね。そういった場合にはここのね、ロール軸やチルトのオフセット、つまり最初の初期位置、そこに数字を持ってあげることで強制的に、水平を保ってあげることができます。ただこれ本当にね専門的かつね、これやったらやったで非常に面倒くさいので、あんまりねおすすめはしません。まあ、でもこういったね非常に、細々した設定がこのジンバル本体でできるっていうのはすごくいいですね。前だったらねこういうスマホのアプリとかを使ってやらなければならないのが、まあ、このジンバル本体でほとんどできるっていうのは、まあ、いいんではないでしょうか。さあ、もう一度カメラを切り替えてちょっと細々したところを見ていきましょうか。このクレーン M3 なんですが、このようにねマイクロ USB と Type-C のケーブルが付属していまして、このジンバルの、このバッテリーをカメラ側にね供給してあげることができます。やり方はとっても簡単で、こちらソニー系のカメラの話になってしまうんですけども、ここにね Type-C の、挿入口があるので、これをつなぎまして、次にカメラ側にこのね、マイクロ USB のケーブルを、差し込みます。で、あとはね電源入れるだけなんですが、電源入れる順番があって、まずはジンバルの方を電源を入れまして、はい、ジンバルが起動しましたら、今度カメラ側の電源をね入れてあげてください。はい、そうするとね、ちょっとこれ見えますかね、ここの方にねおそらく、給電してますよっていうこのサインがね出るはずです。さあ、どうでしょうか、出ていましたかちょっと僕の画面からはね、確認できないので、ちょっと自分でもねチェックしてみます。はい、カメラ側の電源切るのは構いません。最初にジンバルの電源が入っていることを、確認してあげてください。はい、しっかりとね給電のマークが出たので、これでねかなり長い時間撮影することができます。まあ、α6600 とかであればね大型のバッテリーついているので問題はないんですけども、例えばあの ZV-1 のようなコンパクトデジタルカメラ、あれをもし 4K の 30fps で撮ろうと思ったら、もうバッテリー1本で20分撮れるかどうかっていう状態なんですが、こんな風にねジンバル側から給電してあげることで、さらにね長く撮影することができます。もちろんその代わりねジンバル側のバッテリーはどんどん減っていくんですが、それでもねカメラについている
内蔵の、バッテリーよりかはかなりね、長持ちするので、これはすごく便利ですね。で、カメラをこういうふうに繋いだことによって、ここの下、マイナスのボタンがあるんですが、これをピッて押すことで、はい、撮影の開始、はい、停止がね、この手元でできるようになりました。これもですね、ちょっとカメラによって設定ね、いろいろあるかと思うんですが、ソニー系であればね、 USB リモートとかっていう設定がね、あったはずなので、それでね、おそらくね、ソニー系であればできると思います。さらにこのジンバル横にジョグダイヤルがついてまして、このジョグダイヤルを長押しすると、はい、ビデオライトがね、つきます。で、このビデオライトなんですが、明るさを100から10まで設定できますし、さらにもう一度押し込むと、色温度も2600から5400までね、設定してあげることができます。これはすごいですね。もうついにね、ジンバルもね、こういったビデオライトがつくようになったんですね。色温度もね、かなり細かく設定できるので、まあこれだけで多分ね、ほとんど対応できるんですが、まあそれでももうちょっとね、いろんな色が欲しいよって方がおりましたら、マグネット式のカラーフィルターがついているので、こんな風にパチッと合わせると、はい、様々なね、こんな色の効果を出すことができます。これはまた面白いですね。いろんな色が、ありまして、まあ赤とか青とかね、かなり、ちょっと原色に近いすごい色もあるので、まあこういうのでね、遊んでみるとも、まあいいかもしれません。そして皆さん一番ね、気になるであろう、どのくらいのカメラとレンズが乗るのかについてなんですが、これに関しましては何キロっていう風にはね、正式には、メーカーの方で発表していません。まあ海外のレビューサイトを見ますと 1.5 キロぐらいの機材であれば、乗るとのことです。ちなみにですね、うちにある一番でかいレンズがこれなんですよね。はい、 SELP の、ね、18105G、 これをこいつに乗せれるかどうか、ちょっとやったことがないのでね、ちょっとやってみます。はい、一応ね、乗せるには乗せれましたが、かなりね、チルトのバランスが崩れているので、一番後ろまで引っ張りましたけども、やっぱりね、これでもまだね、足りないですね。なので、なんかここに重りを乗っけてあげればバランス取れるかもしれません。まあこれも推奨はされないんですけども、まあちょっとこんな感じでね、あのホリーランドのラーク150でもこう後ろにつけてバランスを取れば、あ、今度はこっち側に行ったので、前の方に倒していけば、もしかしたらバランスは、取れるましたね。取れましたね。はい、バッチリです。ただその後ロールもおかしくなるので、ちょっとロールもね、はい、再度調整していきましょう。相当これは外に引っ張らないと、ダメみたいですね。おっと、ちょっと前の方に倒して、はい、調整していきます。うん、ロールもいいかな。そうですね、やっぱ全体的なバランスが相当崩れてしまったので、でもう一度ね、調整していきます。はい、結構無理やりではありますが、 α6600 と 18105G でもね、バランス取ることはできました。ただですね、このチルト この後ろの部分が、一番後ろまで下げてもまだね、足りないので、ちょっとこういった重りとかをつけてあげるのと、あとパン軸に関しても一番引き伸ばした状態でも若干ね、この上の方に行ってしまうので、まあ推奨はされないんですけども、一応乗っけることはできました。いや、すごいですね。特にちょっとこれ動きね、今やってますけども、うん、変な振動もブーンって音もしませんから、多分これで運用することはね、問題ないと思います。バランスチェックのページもちょっと開いてみましたけども、まあちょっとチルトとロールとかがね、少しこう前とかに出てるよって表示は出てるんですが、青いゲージの範囲内なので、まあ、おそらく実用上問題はないかと思われます。まあ一応フルサイズもね、乗るっていう話なので、これはね、なかなかね、すごいですよね。小型ジンバルでこれだけの、ペイロードできるって言ったら、そうですね、パイロットフライドトラベラー以来ですよね、ここまで乗せれるの。はい、ということでね、かなり、無茶では あるものの、一応このクラスのね、レンズも乗るので、このシグマの 16mm とか、他にもこのね、さっきやったタムロンの 11-20 でもね、乗せることができました。で、各種動作モードに関してなんですが、これはクレーン M2 と変わらないですね。パンフォロー6、フォローモード、POV、ゴーモード、ボルテックス、ポートレートって感じで、まあ、ポートレートはこんな感じで縦取りになるので、まあね、TikTok とか Instagram とかそういったのにね、相性良さそうですよね。で、ボルテックスモードはこんな感じでね、こう、ぐるぐるっとジンバルが回転して、こう、円を描くような映像を撮れますので、まあ、そういったのもいいかともしれません。で、ゴーモードに関しては、こう、非常に素早く動いてくれるので、まあ、早いものを撮るのでね、向いてるかと思います。で、各種モードなんですけども、こんな風にね、タッチパネルでもできますけども、この M キー、これを1回押すごとに、
パンフォロー、ロック、フォローモードって3つ切り替えて2回押しすれば、POV や、ボルテックスモード、そういった感じで切り替えることもできます。でここのねトリガーキーなんですが、これを2回押せば、リセンター正面にね捉えてくれます。で3回押しすると自撮りモードですね。で再度3回押しすれば、解除で、これ長押しすることによって Go モードになるので素早く、撮影することもできます。ここねトリガーキー押しっぱなしで Go モードってちょっと使いづらいかなって個人的に思いました。今まではここ押しっぱなしにするとパンチルとフォローだったので、ちょっとここはね今後ファームウェアのアップデートで切り替えれるようにしてほしいですね。はい、という感じでね、各種モードやこのレンズの話もしたので、実際ね、これを持って外にね撮影行ってきたので、そちらの映像を見てください。どうぞ。どうだったでしょうか。動画のね前半ではこの 1805G を使って、後半はね、この1120を使ってきたんですが、このね1805なんですが、18mm 側でね使う分には大してこれ問題ないんですが、 50mm から 60mm 超えてくるとやっぱりこう普通にね歩いててもこうブーって上下の振動が多少出てしまったので、あんまりねこうズームで使うのは難しいかもしれません。できても40からそのくらいなので、そういう意味ではねこの1810 5G よりかも、まあ、最近ね、シグマから出た 1850mm でしたっけ、ああいったレンズの方がもしかしたら相性はいいかもしれません。に対してやっぱりこの1120はいいですね。特に 11mm 側にしてガーッと走るようなシーンであれば疾走感のあるね、感じで撮れるので、すごくねこれは気に入りました。ただ旋回撮りですよね、こうまっすぐ歩きながらぐーっと回るような、シーンをいくつか撮ったんですが、どうしてもこれが機械的にクッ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 クって動いてしまうんですよね。でこれもねアプリの方でかなり細かくね設定できて、デッドバンドとかそういったのをかなりね、調整して、さらにスムースネスもかなりね詰め込んだんですが、それでも一番遅くしてもやっぱりちょっとこう動かしてある一定数を超えるとググって動いてしまうっていう、これゼユンのねジンバル全般に言えることなんですが、ちょっとそういう癖のある挙動があるので、少しね走りながらの旋回撮りとか、何かこう物体を一点に置いてこう周りをぐるぐるって回るような撮り方はちょっとこのジンバルで苦手に感じました。
まあ、そういう意味ではちょっとフェイユーテックの G6 MAX とかにも挙動はね、近いかもしれません。なのでカチッとした映像作品とかを撮りたいよって方でしたら、まあ、これよりかもね、より大型のジンバルの方をおすすめします。でもこのちっちゃさはすごく魅力的ですよね。本当に今までね、まあ、紹介したジンバルの中では特に小さいです。で小さいながらもですね、相当パワーはあるので、まあ、いろんなねこのカメラミラーレスだけじゃなくてフルサイズも載せれますし、まあ、それ以外にもアクションカムですとかね、スマートフォンとかも搭載できるので非常に、ね、汎用性が高いです。でこれねすごく僕気に入ったのが、ちょっと今ねスリープモードにしますけども、これカメラを取り外した時に、これしまう時なんですよね。しまう時ってこんな風に、ロール軸の、ね、長さが長くなってしまったので、ほらこれ干渉しちゃうんですよ。なので今までであればこのロール軸を一番端っこまで戻してから、ロックしなければならないんですが、これねよく考えられてまして、ロックをかけられるこのポイント、ちょっとこれね見づらいかもしれないですけども、こうロックかけれるポイントが3つ点々が打ってあるんですよね。ちょっとこれを上にグッと押し上げてロックをかけると、この位置でロール軸をしっかり固定することができました。これであればどんな長さにしてもこの部分で止まるので、干渉する心配はありませんし、この状態でね、バッグとかに入れて持ち運ぶこともできます。でチルトのね部分もこの3つ点々が打ってまして、それぞれの部分でロックがかかるので非常にねこれ持ち運びしやすいですね。このロール軸の問題ね、いろんなジンバルで僕ね解説 してきましたけども、しっかり今回ズインはねこんな風にロックをかけれる機構をつけてくれたので、これでも安心して持ち運ぶことができます。で三脚もね外せばねここまで、コンパクトになるので、ほんとねちょっと前回の東京旅行これ持っていけなかったのはね少し残念なくらいです。いやこれもしねその前に手元にあったら絶対ね持って行ってました。あとこのクイックリリースプレートも M2 に比べてかなり良くなってますね。で取り付けるのもね楽ですし、外すのもワンタッチです。ただやっぱりこのバッテリーのね裏を塞いでしまうって問題はねちょっとね考えものですね。でこのプレートを取り外してこういった社外品ではありますがね、このファルカムの F38 クイックリリースを、まあ、取り付けれるかとやってみたんですが、このですね、はい、ロール軸の部分にこのチルトが干渉してしまって、どんなレンズ使ってもねちょっとねこれはできませんでした。なので今のところ、このねクレーン M3 でミラーレスとかを使いたい場合はこの付属のプレートを使うしかありません。ちなみにですねこれまだ発売はされてないんですけども、よりねこの短いプレートが発売される予定で、この短いプレートをつけるとバッテリーボックス塞ぐ心配はないとのことです。なのでちょっとその発売がね、待たれますね。今のところ、まあ、カメラから三脚にね、乗せ替えるときはこのプレート一回全部外さなければならないので、ちょっとねそこだけ面倒に感じました。はい、ということでね、クレーン M3 紹介しましたがどうだったでしょうか。前の M2 に比べてかなりね進化していまして、前はコンデジだけだったんですが、今回はねこのフルサイズのカメラまで、乗るくらいパワーアップしていますし、まあ、他にもね非常にこう三軸のバランスの調整がやりやすかったり、ロック機構もね刷新されてすごく使いやすくなっているので、初めてジンバル買う方もねすごくこれおすすめの機種です。たださっきも言ったんですが、ちょっとこの挙動とかっていう面でね少し難があるので、まあ気軽にね旅行先とかでビデオブログ撮りたいですとか、ジンバルを気軽に使ってみたいって方にすごくねおすすめの一台です。まあビデオライトとかもついてるんでね、まあそういったのも使ってみると面白いかもしれません。で今回ね紹介したこのジンバルなんですが、動画下の概要欄の方にね、URL 記載しますので、そちらでも詳しく見てくれると嬉しいです。ここまで見ていただきありがとうございました。今後動画が皆様を何かの参考になれれば幸いです。で今後もですねこのクレーン M3 に関しては何本か動画作っていく予定なので、チャンネル登録してくれると嬉しいです。では次回の動画でお会いしましょう。さよなら。